ヤシマ動画チャンネル。ヤシマ動画チャンネルです。ゆうきです。今日は動物戦隊ジオジャハッピーセットのおもちゃ。はい、そんなわけでね、前回こちら紹介しましたね、ハッピーセットの、おもちゃでございますが、また新たに3種類増えました。はい、ということでね、今回はこちらを開けていきたいと思います。はい、はい、今回のラインナップはですね、足が動くぞジオワイルド、発射キューブゴリラ、回して開くジオチェンジャー、はい、こちらの3つになります。はい、どれから開ける？これ。はい、じゃあジオワイルドから開けていきたいと思います。はい、さあどんな感じですか。おお、おお、へえ、あ、動く、足が動くよ、ほら。前回の獣王キングは足は動かず手だけが稼働する感じでしたが、今回は手は稼働せず足が動きます。面白い。付属品はあとこんな感じでございます。はい、シールもね、なかなかな量ありますね。後ろにもある。あ、後ろにもね、後ろにもありますね。じゃあ貼りますか。獣王じゃないけど君が歌だだだだだ。さあ、獣王ワイルドシールが貼り終わりましたよ。こんな感じでございます。いいっすね、かっこいいじゃん。実はね、後ろもほら見て、シールでこんな感じでね再現されています。エルファントがすごくいい感じです。はい、こんな感じになっております。いいでしょう。はい、そしてねこちらをね武装させます。そう、これでね完成でございます。はい、足がですね動きます。はい、ということでね、こういう感じです。ミンガさん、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 ミンガさん。はい、ジオワイルドはこのような感じです。はい、まあシールで色分けですけれども、なかなかいいんではないかと思います。はい、はい、さあ次は発射キューブゴリラを開けていこうかな。はい、ジョジョン、ジョジョン。おお、結構ほらね、もうこの状態でかなりの色分けがしっかりされているよ。で、これがすごいね。さあ、そしてビッグワイルドキャノンもこんな感じで入っておりましたが、はい、中にはゴリラ、そしてビッグワイルドキャノン、そしてビッグワイルドキャノンの、なんだこれは、弾ですか。ここに刺してバンって、そうだね、あれかな、まあ、発射するものですよ。こちらと、あとステッカーが入っていました。はい、でこちらもね、ステッカー貼っていきたいと思います。I have a pen, I have apple, apple pen, a pineapple, apple pen。はい、シール貼り終わりました。はい、そしてね、ビッグワイルドキャノンも貼り終わりました。はい、ここのね、ジョイントに合わせて武装させます。おーい、こんな感じ。こんな感じ、すごいね、結構リアルにできてますね。かっこいいんじゃない、かっこいいんじゃない。はい。はい、そしてね、装填します。しっかりね、でね、いきますよ。おお、見てて。はい。すごい。すごいね、結構飛ぶね。結構飛ぶ。なんかね、いっぱい飛んで楽しい。楽しい？楽しい。これはいいね。結構飛んだ。こいつはなかなか面白いんじゃない？いいね。いい。発射。さあ最後は回して開く重要チェンジャーを開けてみていこう。はい。どんな感じなんだろう。お。おお。最初ま。おお。なるほどね。え？あ、え？え？はあ。あ。
ここはもともとシールが貼ってありますね、中はね。で、回すことができます、うん、ね、あんまりは回すと取れちゃうのかね。そうじゃん。はい、じゃあこちらもシール貼っていきましょう。はい、キラキモ、トマトキモ、お芋あなたに会えたこと嬉しくてさあ、ジオチェンジャーもシールが貼り終わりました、はいはい、こんな感じです、うんうん、かなりリアルじゃない？うん、リアル、はい、そしてね、デラックス版同様、うん、回転ギミックがあります、はい、そして開いてね、はい、ここはさっきも言いましたが、もともと貼ってありました、うん、イーグル、ほのくせ、カシャン、カシャン、あーはさあ、今回のラインナップをすべて並べてみました、はい、カナト君は、うん、これがお気に入りかな。そう、これがお気に入りていくもん、うん、これがやっぱね一番面白いかなと思います、うん、前回の獣王イーグルもすごい面白かったんですけど、ゴリラの子が超面白いやっぱりね、子供はこういうの好きだよね、うん、はしゃあ、またムーン見せよう、面白いから。うん、はい、そんなわけで今日はこちらの動物戦隊ジオジャーハッピーセットのおもちゃを紹介しました、はい、どれも本当に、細かくできていてですね、うん、しかもゴリラのこのギミックはすごく面白く遊べます、はい、ぜひ皆さんもハッピーセット買ってね、こちらのおもちゃもらってみてはいかがでしょうか。同じ、今日はこの辺で、バイバーイ。お知らせです。お知らせです。ただいまダーシマ動画チャンネルではチャンネル登録者1万人突破記念の企画をいくつか用意しております。その中で一つ今参加できる企画がありましてですね、質問コーナーを今募集しております。皆様からの質問を募集しております、はい、下の動画概要欄に動画のリンクを貼っておきますので、そちらの動画のコメント欄の方にぜひとも質問をよろしくお願いします、はい、そして12月に入りましたらプレゼント企画をやろうと思っておりますので、皆様ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします。お願いします。